皆さんこんにちは。小倉第一病院の吉松です。血液透析を続けているとどうしても避けて通れないのがシャントトラブル。このシャントトラブルに対する治療で一番多く行われているのが PTA というものになりますけど、今回この PTA に対する新しい治療法が出ましたので、これを紹介したいと思います。血液透析をするには大量の血液が必要になってきますので、まず透析する前にシャントという手術が必要になってきます。シャントというのはまず多くは前腕なんですけど、動脈と静脈をつなぐような手術を行いまして、そうすると静脈に動脈の血液が流れますので、そこに針を刺すことで透析に必要な血液が確保できるといった仕組みになっております。ですので、静脈に動脈の血流が大量に流れますので、普通でありえないぐらいの量が流れますので、どうしても狭くなったりすることもありますし、透析のたびに毎回針を刺しては針を抜いて止血してということを繰り返しますので、どうしても血管が狭くなってくるということがあります。これで一番多いのが、血管が細くなって PTA をしないといけないというのが一番多いシャントトラブルになります。PTA というのは血管内治療でバイブトと言ったりもしますけど、シャントの血管の狭くなったところを広げる治療でして、血管の大体なイメージとしては、血管の狭いところにワイヤーを通して、でワイヤーを通って風船が行ったり来たりしますので、狭いところに風船を通して、で中から風船を広げて、で狭いところを広げようという、そういう治療になります。狭いところを広げますとまた血流が良くなりますので、これまた透析できるようになるというようなものになるんですけど、やっぱりどうしても3ヶ月ぐらいでまた狭くなって、もう1回 PTA が必要になるということは大半でした。ここで今回ご紹介したいのが、新たに登場してきたドラッグコーティングバルーン DCB というものになります。DCB はドラッグコーティングバルーンの略でして、そのドラッグがコードしてあるバルーンということで、この風船の周りに薬が塗ってあるという、そういうバルーンになります。ちゃんと PTA で、やはり広げてもどうしても狭くなってしまうんですけど、この広げたところにさらに追加で風船を入れて、この DCB を入れて膨らませることで、この広げたあたりに薬が塗られ、吸収されるようになりまして、この狭いところはもう一回広がるような、狭窄の予防につながるというふうに言われております。この DCB というのは、周りに薬が塗られているバルーンなんですけど、どういう薬が塗られているかというと、薬の名前でしたら、パクリタクセルというお薬になります。これは一般的にほぼ抗がん剤で使われるお薬にはなります。抗がん剤と聞くと、ちょっと副作用心配されるかもしれませんけど、抗がん剤の時に使う量よりはるかに少ない量になりますし、この薬というかこのバルーンはシャント以外でも、心臓だったり足の血管でもだいぶかなり前から使われておりまして、安全性も報告されておりますので、抗がん剤で使われているお薬だから、ちょっと危ないとかそういうことは基本的にありませんので、その辺はご安心ください。この DCB というバルーンですけど、どこでもできるわけではなくてですね、ある基準がありまして、何個かあるんですけど、例えばこれまで100例以上の PTA の経験がある、また基準で登録した10社がいる施設じゃないとできないと。また病変、シャントの狭くなる病変の種類についても、使える場合と使えない場合があります。当院でもこの DCB を使用する基準を満たしておりますので、この2023年9月からこちらでも DCB の使用を開始しております。血液透析のことやシャントトラブルのことでお困りの方は専門医にご相談ください。